はい、皆さんこんにちは。はい、本日はね、国宝彦根城並びにね、内堀遊覧ということでね、屋形船にもご乗船いただきまして、誠にありがとうございます。まあ、これよりね、約45分間ということで、ね、内堀遊覧でですね、まあ、お城をね、ずっと囲むような形でね、まあ、8分目ほど行きましてね、そこで端しまして、またここへ戻ってまいります。はい、皆さんとねお付き合いさせていただきますね、船頭の酒井、そしてガイド役の島津となっております。よろしくお願いします。 ありがとうございます。まあ、この船はですね、江戸時代ですね、お殿様、お姫様、そして大名クラスの方、そして朝廷の方がね、まあ、お乗りになった船をですね、15年ほど前にね、再現しております。まあ、この彦根城はですね、桜の名所ともなっておりましてね、まあ、1200本の桜があります。そしてね、別名リサイクル城とも呼ばれております。まあ、琵琶湖のね、周りのいろんなお城がありましたけどね、それらのまあ良いとこ取りというんですかね、いいとこ取りというんですかね、まあ、また再利用された、まあ、お城でもあります。まあ、関ヶ原合戦の後にですね、まあ、徳川家康公はですね、どうしてもここ彦根に砦が欲しいということでね、まあ、初代の井伊直政ですけどね、その方を、まあ、石田三成のね、異常沢山城にね、入城されておりますけどね、まあ、残念ながら2年後に、まあ、鉄砲傷が元で他界されております。まあ、それで急遽ね、もともと武田信玄の家臣ですけど、その方にね、大名クラス並みのね、石高を与えまして、1万石ということでね、はい、築城されております。まあ、この彦根城はですね、まあ、徳川幕府の、ね、国家事業ということでね、まあ、12大名から27大名ということでね、多くの大名が関わっております。まあ、1603年から1607年ということでね、だいたい4年ほどかけましてね、天守の方が出来上がっております。まあ、この天守はね、もともと県庁所在地の大津城からこちらに移築されております。そして国宝になったのが、ね、昭和27年ということですね。そして他のね、いろんな建物もね、まあ、いろんなお城から集めておりますけどね、はい、左側の方に、ね、平屋がありますね、白壁のね、はい、ここが、まあ、重要文化財の馬屋となっております。まあ、こういう城内にね、ああいう立派な馬屋がですね、ここ彦根しかないということでね、はい、まあ、指定されております。で、正面にね、高い石垣が見えますけどね、あそこが2代目の井伊直孝がですね、まあ、住まいされてたね、金の丸というお屋敷がありました。そしてその下がですね、上り石垣ということでね、下の方からね、石垣が斜め上に登っております。そして右側にね、大きな屋根がありますけどね、これが、はい、彦根の博物館となっております。まあ、ここはね、市政50周年ということでね、まあ、35年ほど前に再建されております。まあ、ここはね、もともと表御殿ということでね、まあ、県庁みたいな役目をしておりました。そしてこの向こう側にね、まあ、奥の方に、まあ、お殿様の屋敷があったということであります。そしてこれからね、皆さんに、ね、一つだけお願いがあります。これから橋の下をくぐります。まあ、その時は絶対手をお出しにならないでください。もう今までもね、この船何度もこすっておりますんでね、で高価なね、カメラも落とされた方もおられますけどね、まあ、ね、自己責任ということでね、保証してもらえませんのでね、絶対手をお出しにならないでください。この船の長さがね、18メーター、
幅が 2.5、 あとは私、そしてこの橋の間がですね 3.5 ということでね、狭いところを見ようと思います。おー、ちょっと待って、この赤に出たの珍しい造りなんですね。会津若松城、江戸城、そしてここ彦根城ということでね、この三城にしかありません。まあ、こういう造りをね、これ三段重ねと呼ばれております。まあ、一番上がですね鉢巻石垣、そして一番下がねちょっと色っぽく腰巻石垣、そして中がね土塁で犬走りとなっております。まあ、一般的なねお城の石垣といえばですね、背が高くてですね、まあのっぺらぼうでね、まあ角張ってるということなんですけどね、この彦根の場合はねこういう三段重ねということでね、そしてまあ彦根山のね上にはあの天守があるんですけどね、まあそれをぐるっと囲むような形でね、これをぐるっと丸みを帯びております。まあ、この彦根城といえばですね、あのまあ縁起のいいお城とも言われております。お城ができてからですね、まあ、一切の戦には巻き込まれておりません。まあ、こういう石垣ですけどね、これはほとんどこの石垣の積み方は落とし積みということであります。そしてところどころにねこういう角地が作ってあります。これはなぜかと言いますとね、もし敵が来た場合ですね、横から狙い撃ちですね。そして次の面の石垣がまあ奥にずれてますけどね、まあ、これは石垣の強度を増すという、そういう工法が作られているそうであります。まあ、ここもね、4年ほど前ですかね、大きな台風が来ましてですね、かなりの大木が倒れております。まあ、桜の木も当然ながらねかなり減っております。以前はね もう少しあったんですけどね、はい。で左側のねお客さんね、ちょっと道路側のね石垣の中ほどご覧ください。四角石がはまっております。はい、もう入ってましたけどね、これがね四角石が宝鏡院とのね土台石となっております。いわゆる墓石ですね。まあ、魔除けに使われたと言われておりますけどね、はい、お城の方にもねまだ2箇所ほど使われております。はい、またね右の方へまず戻っていただいてですね、まあ、先ほどのね石垣のね組み方とねガラッと模様が変わっておりますけどね、同じ落とし積みなんですけど、こちらが野面積みと言われております。まあ、これがですね、まあ、この三段重ねもそうなんですけどね、まあ、徳川家康子のケチケチ政策にあったと言われております。三段重ね、まあ、土を使うことによってですね早くできてですね、そしてまあ予算の半額ぐらいでできたと言われております。まあ、これらの、ね、石も全てですね琵琶湖の周りのいろんなお城の石垣の石を集めております。まあ、ここ今ね船が浮かんでおりますけどね、ここはもともとはね琵琶湖の支流ということでね、まあ、ここら一帯はね、この野面積みの一帯はですね、ここは元は沼地だったと言われております。まあ、地盤沈下の恐れがあるということでね、石垣の高さが制限されております。まあ、ところのところにこういう形が作ってありますけどね、この積み方がですね織田信長のね三義積みと言われております。その代表的なのがね、悪い例なんですけどね、熊本城はね柱状に残っておりましたけどね、あれが織田信長の三義積みとなっております。まあ、ここら一帯ね非常に綺麗に積まれておりますけどね、まあ、多くの大名がかかりますとですね、まあ、石子の義務の高さ戦、そしてあってはいけないんですけどね、まあ、やる気のない藩がおられますね、中にはですね。それが次の面ですね、右と左が対照的であります。はい、今右のねこの石垣ですけどね、内堀と中堀のねには石垣が、まあ、ありますけどね、ここほどね、まあ、雑に積まれたところはありません。まあ、ということでね、まあ、やる気のない藩が作られたんではないかとも言われております。はい、正面に現れましたね、この、はい、橋ですけど、ね、こちらが、まあ、築城当時の本来の表となっております。はい、大手門橋ですね。
まあ、ここを大名クラスの方が通られたということであります。そして右上の方に、ね、白い建物があります。あれが天秤櫓のこちらが西側になります。足をくぐりましてね、すぐに右側にね、天秤櫓と上り石垣もあります。いいかな、屋根が邪魔になって。毎年はね、ここにね、生け花でね、船を浮かべてね、展示してあるんですけどね、去年と今年はしておりません。まあ、この天秤櫓はですね、まあ、お城に入るためにはそこを渡らなきゃいけないということでありますね。亀がいっぱい、はい、右側に小さな小屋ですね、はい、亀がたくさんいますね。これ亀の御殿ではありません。まあ、もともとはね、ここは国鳥の小屋であります。大きな亀やね。いや、もっと大きいのがいます。ここにはでかいでかいスッポンもいますけどね。去年のね、2月の中頃までね、黒鳥がね、卵を抱いてたんですけどね、もう2月の月末にはもう姿を見ておりません。もうそれ以降ね、はい、かもしれません。そういう噂が流れております。はい、このね、右側の土手なんですけどね、この土手の向こう側が今梅林となっております。はい、紅白のお面の木がね、400本少々植わっております。江戸時代はと言いますとね、ここに、まあ、米蔵があったんですけどね、約5万石というね、大量の、まあ、備蓄米があったと言われております。まあ、そのお米はですね、井伊家のものではなくてですね、徳川幕府の米ということでね、まあ、そもそもね、この彦根城の築城の本来の目的はですね、大阪城を監視する役目で出来上がっております。まあ、豊臣家を見張るということですからね、姫路城、和歌山城、伊賀上田城、そしてここ彦根となっております。まあ、もしね、戦となればここから兵糧米を出すという形ですね。まあ、このね、桜はね、彦根城の場合は1200本となっておりますけどね、この桜というのはですね、昔はですね、まあ、武士の嫌われ者ということでね、まあ、非常に綺麗なんですけどね、首がポロリと落ちるということでね、最初に植えられたのが、お城に植えられたのが江戸城、そしてその次がこの彦根城ということでね、それからまあ一気にまあ全国的にまあお城に桜が植えられるようになったみたいですね。はい、まもなくね、はい、右側のね、大きな木がありますけどね、その木を過ぎますと右上に天守が現れます。まあ、ここのね、彦根城の天守はですね、まあ、特色といたしましたね、まあ、複雑なね、屋根の仕組みとですね、それに伴う飾り屋根ですね、まあ、それが中心となっております。そしてなんとなく見ていただいたらね、顔のように見えてきますけどね、でその正面がいわゆる大阪城を睨んでいるような方向にあたります。はい、3階の屋根ですね、あれがカラー破風とかですね、入母屋破風、切妻破風、千鳥破風ということでね、飾り屋根が中心となっております。そして目のように見えるのがね、花頭窓ですね、お寺などによく使われている、はい、花の頭と書きます。そしてひげのようにね、見えるのがあれがね、甲欄付きの開園となっております。まあ、いわゆるね、外の手すり付きの周り廊下なんですけどね、まあ、ここはですね、まあ、よそのお城の場合は一周できるんですけどね、彦根の場合はですね、これ複雑な屋根の仕組みによってですね、まあ、一周できないような形になっております。そしてこの彦根城といえばですね、まあ、元々はですね、県庁所在地の大津城から来ております。で、大津城といえばですね、まあ、関ヶ原合戦の前哨戦ということで、まあ、お城が焼かれております。ところがね、不思議なことにね、この天守だけが焼け残ったということでね、
家康公がですね、めでたき天守なり名を正にくれてやれということでね、こちらに移築されまして415年目にあたります。止まってるから、まあ、井伊家はね、徳川家に対しましてね、いろいろとね、出世頭というんですかね、まあ、井伊直政がね、おられたおかげで、まあ、天下を取れたという、そういう、まあ、家康子の考え方でありますけどね。はい、まもなくね、はい、右側にね、はい、つものようなね、はい、石垣が現れましたけどね。はい、この奥の方、ちょっとご覧ください。はい、今はね、はい、梅の木が終わっております。まあ、江戸時代はですね、ここにね、まあ、米蔵があったということですね。で、ここもね、門構えになってますけどね、まあ、ここの役目はですね、まあ、琵琶湖各地で積まれましたお米をね、ここから荷上げしたという搬入門となっております。このね、梅林でね、有名になったのがね、今は亡きね、三船敏郎さんが撮影されたということでね、一気に有名になっております。はい、まもなくね、右に、はい、大きな木がありますけどね、白い建物がちらちら見えてまいります。はい、これがね、西の丸ということでね、三重櫓になっております。ここもあっという間に過ぎますけどね、この櫓はですね、まあ織田信長のね、妹さんのお市の方が嫁がれましたね、はい、浅井長政の織田城の櫓をこちらに持ってきております。あ、右前方にね、また白鳥来ましたね。まあ、この白鳥はね、もともとはね、皇居から来ております。まあ、以前はたくさんいたんですけどね、今はもうわずか3羽となっております。まあ、江戸時代はですね、まあ、徳川家のね、いろんな恩恵を受けましてですね、まあ、他藩に比べたらですね、非常にまあ裕福に暮らせた藩ではないかと言われておりますけどね。まあ、ところが明治に入りましてね、まあ、廃藩置県、そして明治6年にね、陸軍省によってですね、廃城令が出されております。まあ、その結果ね、全国的にお城が壊されております。まあ、彦根の場合もですね、場合はですね、まあ明治11年頃までですね、まあ、門構えのね、立派なところがあったんですけどね、次第に減っております。そしてね、明日にでもね、まあ、天守を壊そうということでね、まあ、足場を組まれてたところへですね、明治天皇が来られましてね、まあ、彦根城は残してくださいということで残ったみたいであります。まあ、その一行に同行されていたのが早稲田大の創業者ですね、大隈重信さんですね。あの方の説得によって、まあ、彦根城が残ったとも言われております。はい、今ね、はい、左側に、ね、ずっと桜がずっとありますけどね、これはですね、まあ、琵琶湖の、ね、北の方にね、海津大崎というね、桜の名所がありますけどね、まあ、そこを、まあ、相撲化したみたいなんですね。で、毎年はね、海津大崎もね、すっごい車とで人で、そして船ですね、出ますんですけどね、今年は、去年も全然ダメだったみたいですね。で、今年も全然、もうやっぱりコロナ禍ということでね、はい、もうお客さんがガタ減りしています。だから先ほどの、まあ、この前の便のお客さんもね、ああ船に乗ればよかったって、もう駐車場はガラガラ、バスも通ってない、船もガラガラ、船が立派な船に1人か2人しか乗ってないって、そういう状況だったそうでありますからね。まあ、ここ彦根の場合はね、皆さんにたくさん乗っていただきまして誠にありがとうございます。で、先ほど乗っていただいたね、乗船場がですね、この彦根山の向こう側になります。で、今ぐるーっとこの彦根山をね、回ってきたところであります。で、低いね、石垣ばかりね、見ていただいたんですけどね、はい、正面の方にね、見ていただいた通りのね、高い石垣があります。あれがですね、山崎閣の黒輪ということでね、家老屋敷があったところですね。で、向こう側が琵琶湖の内港ですね。そして左の方向がですね、まあ、琵琶湖ということでね、まあ、当時はですね、
まあ、敵が船で押し寄せてきた場合ですね、あの高い石垣で、まあ、防ごうというそういう作戦でどうも作られたみたいであります。そして2代目のね、井伊直孝ですけどね、大阪の陣でですね、まあ、船でここを凱旋して帰ってこられてるんですけどね、まあ、家老さんがそこでお迎えしたと言われてきております。そして手前にね、竹ざこがね、見えるかと思いますけどね、あそこをせき止めてあります。でその向こう側が水の段差になっております。で低い方が今現在の琵琶湖の水位で、こちらが、まあ、江戸時代の琵琶湖の水位ということでね、だいたい1メーター50ほどの差となっております。まあ、琵琶湖の、ね、水を、ね、1メーター50も、ね、下げるということはとんでもない話なんですけどね。まあ、あのここね、あの60年ほど前ですね、前はまではこれ琵琶湖に、ね、通じてまして船で簡単に入れたんですけどね、まあ、大きな台風が来ましてね、まあ、近畿地方、尾張地方、そして琵琶湖の、ね、周りもね、かなりの被害が出たということで、その被害対策にね、琵琶湖の水を1メーター50下げております。まあ、1メーター50もね、あの水位を下げますと当然ながらここ空っぽ状態になりましてね、すぐに木が生えて、まあ、石垣が崩れるということでね、まあ、石垣の保護のためにあそこをせき止めまして、琵琶湖から水を汲み上げてね、はい、調整している次第であります。